皆さんはじめまして、エトと申します。今日から YouTube 始めていきたいと思います。第1回目はですね、スラムダンクの映画ですね、ザ・ファースト・スラムダンク、こちらを見てきましたので、その感想についてお話をしていきたいと思います。結論から言いますとですね、今回の映画率直に言ってひどかったですね。はい、私自身原作も全部持っていて、何回も読んでは泣いてを繰り返して、非常に愛すべき作品でですね、アニメも全部見てるんですけども、まさかこんなことになるとは思わなかったんで、ちょっとびっくりしています。はい、で今回の映画、内容がですね、三能戦ですね。この三能戦やってくれるのはめちゃくちゃ良かったんですけども、私がひどいと思ったその理由がですね、この三能戦の名シーンや感動シーンをことごとくカットするというね、ここがね、一番やっぱり許せないというか、残念だなというふうに思ったポイントですね。ちょっと言い忘れましたけども、めちゃくちゃ批評をするので、今回の映画最高だなって思った方はもうここで、やめていただいた方がいいかなというふうに思います。そのね、数々の名シーンやね、感動シーンをカットした理由はですね、やっぱりリョータのオリジナルストーリーですね、これを入れるためにカットしたっていうのが大きな理由だと思うんですけども、それをやるんだったら、もう三能戦を土台にやるんじゃなくて、もう完全にね、もう三能戦には触れずに、もうリョータのオリジナルストーリーでやってくれればいいかなっていうふうに思いましたね。なのでね、私が当時涙したあのシーンやこのシーン、果てはあの名ゼリフまで全てカットするというね、本当もう劇場でめちゃくちゃ頭を抱えてましたね。本当なんか悲しい気持ちになってました。で、一番私が三能戦で好きな、涙した、いつも、ね、泣いちゃうシーンがですね、一巻の伏線の回収のシーンですよね。桜木くんっていうのっていつか湘北の救世主になるよって言ってね、花道がルーズボールを拾って背中を打つっていう、あそこがめちゃくちゃ、泣いてしまうシーンなんですけども、あそこカットですね。そもそも今回春子がめちゃくちゃ空気でした。もうほとんど喋ってないんじゃないかなっていうぐらい、もう全然印象に残ってないです。あとですね、スラムダンクで1位2位を争うんじゃないかっていうぐらいのね、名言である左手を添えるだけ、あれも言わないというね、もう斬新だな、ある意味っていうふうには思いましたけども、残りの後半1分だったかな、残り1分の無音のシーンは、あの表現はめちゃくちゃね、かっこいいなと思ったんですけども、やっぱり左手を添えるだけっていうセリフが無音の中で唯一あるセリフじゃないですか。あれがあることによって、その無音のシーンが映えるっていうふうには思ってたので、ちょっとないのはどうなのかなっていうふうに思ってました。無音のプレイの描写は本当にかっこよかったなっていうふうに思いましたけどね。で、そうやっていろんなね、名シーンとか感動シーンを結構切っちゃってるので、後半ね、三能を追い詰める、プロセスというか、描写もなんかすごく薄いんですよね。やっぱり各々の覚醒するシーンが描けてないので、特にルカはですね、仙道とのね、回想シーンが原作にはあるんですけども、映画ではバッサリカットということで、ていうか仙道が出てこないんですよね。あれも私仙道が一番好きなんですけども、仙道との1on1をやって、そこの回想があってからパスをね、ルカが覚えて、そのパスのね、選択肢を沢北に植え付けてから抜くっていうのが、あれめちゃくちゃ大事だと思うんですけどね。だからなんでルカが後半いきなり沢北を抜いたのかとか、パスをしたのかっていう理由が描かれてないから、んっていう風になるんじゃないかなっていう風に思いますよね。天上天下ゆりが独尊男がパスをっていうね、清田のね、シーンも、清田出てこないなだからあれもないからね、結構足りないなっていう風な印象しかなかったですよね。魚住も出ないからね、本当それもね、だから赤木がもう川田に勝てなくてね、本当に泥にまみれるようもないっていう、そんな三能戦を見るとは思わなかったから、本当にもう終始びっくりしましたね。やっぱ三能戦ってカットしていいシーンはもう一つもないと思うんですよね。本当に一つ一つのシーンに意味があって、それが後半にね、生かされていくっていう形なので、このカットのオンパレードはもうやっぱり一番の問題点という、私のがっかりポイントですね。8割がこれを占めてますね。で、
あとですね、その亮太のオリジナルストーリーですね、まあ、これもちょっとやっぱり問題点というか、まあ率直に言うと亮太の過去が暗すぎます、はい、もうこれがですね、その三能戦の試合で要所要所でこの暗い過去がね挟まれることによって、もうよりこの映画を暗くしているというかね、スラムダンクってこんなになんか暗い漫画だったっけみたいな、本当に思いましたね。こんなに暗くする必要性はないと思いますし、亮太って別に暗いキャラのイメージないんですよね。どっちかというとやっぱり亮太ってやっぱ綾子じゃないですか。もう綾ちゃんですよ。そう、綾ちゃんを基軸にやっぱりバスケをやってるというかね。でちょっとチャラいけど、ヤンキーなのかな、まあ、チャラいけども、まあ、後輩思いでね、まあ、仲間思いで熱いやつっていうか、まあ、そういうイメージだったんですけど、まさかあんな暗い過去があってね、本当ちょっと家族とも、まあ、特に母親とのまあ確執といいますか、ああいうのがあって、ね、沖縄出身でみたいな、ちょっとね後付けがもうちょっと無理があるなっていうね。オリジナルストーリーやっぱ足すのは別にいいんですよ、でやっぱりこの亮太のね過去とかを書きたかったっていうのが、まあ、まあ一番書きたかったんだろうなって思うんですけども、やっぱりそれだったらまあもう丸々2時間三能線は使わずに、まあ亮太のねストーリーをオリジナルでやればいいかなっていうふうには思いましたよね。でやっぱりスラムダンクって、まあ、プレイのねかっこいい描写と、まあ、ギャグシーンですよね。そのポップなシーンがあるからこそ、まあ、面白いというか、ポップなギャグがあるから、まあ、プレイのその描写が映えるっていうのがあるんですけども、そのギャグが全く今回の映画はなくて、まあひたすらにただ暗いっていうね。なんかやっぱりギャグシーンがあるからこそシリアスが光ると思うんでね、そこがないっていうのがどうなのかなっていうふうにはもう終始思ってました。はい、で最後のシーンですね、まあ、ここが一番私もめちゃくちゃびっくりして、まあ、度肝を抜かれたんですけども、沢北がアメリカに行くんですけど、まさか亮太もアメリカに行くっていうね、もうこれはねちょっとどうなのみたいな、いやちょっと だいぶどうなのみたいな、亮太ってアメリカのイメージないでしょみたいな、どっちかといったらもう行くなら、まあルカワか桜木じゃないですか、なんで亮太がアメリカに行くんだっていうね、ここで本当に私はとどめを刺されましたね、あーははーみたいな。でだからもう強いても良かった点を言うとしたら、まあ、とにかく綾子は可愛いです。はい、もうその前のね、96年のアニメか、あの頃に比べたらもうめちゃくちゃ可愛くなってますね。もう本当に可愛かったです。もうそこはがまず良かった点ですね。そこかよみたいな。そう、まあ、やっぱり亮太が主人公なので、まあ、どうしてもやっぱ綾子がヒロインっていう風になって、まあ、春子空気みたいにはなるんですけども、まあだから綾子と亮太のね、まあ、シーンもあるんですけども、ただ今回の映画を見ただけでは亮太が綾子のことを好きっていうのは、まあ、まず分かんないと思いますね。やっぱ綾ちゃんっていうね、あのセリフ、あのポップなシーンがもう全くなく、ひたすらにシリアスなので、ちょっとねそこもやっぱり分かんないかなというふうに思いましたね。まあだからとにかく綾子が可愛かったっていうね。あとはいいところは音楽ですね。音楽はまあ普通にかっこよかったですね。劇中歌もまあすごくいいところで、いいタイミングで、やっぱりあの今回は10フィートとザ・バースデーの、まあ、アーティストを使っててすごくかっこよかったですね。やっぱ最初のあのね、まあ、線でこうね、あの絵コンテのねところでこう5人の湘北メンバーが来て、でその後に三の工業が描かれてて、ね、まあ、あの描写はね、オープニングはまあ痺れました。もうめちゃくちゃかっこよかったです。であそこでバースデーのラブロケットが流れてね、いやめっちゃいいじゃんみたいな、もうそこでめちゃくちゃ期待を、まあ、したんですけどもね、まあ失速するっていうね。まあだからあの描写とは音楽、まあ、オープニングだから音楽はもう本当にかっこよかったですね。だからあとは10フィートの第0巻、あれもやっぱりイントロのねリフがすごくやっぱりもうシンプルにめちゃくちゃ良くて、いいところに入ってきて、あの演出は本当にしびれました。だからまあ良かった点は綾子がめちゃくちゃ可愛くなったのと音楽ですね。声優さんのね変更とかそういったことに関しては、まあ特にあんまりまあ気にならなかったというか、まあその内容が本当に改変されまくってて、まあ本当に三能線が薄まってたので、まああんまりそれが原因であんまり気にならなかったのかなというふうに思いますけども、まあ花道の声はすごく違和感はやっぱりありました。一番ありましたね。あとルカワかな。残り3人はそうでもなかったというか、やっぱり亮太が主人公なので他の4人のセリフはもうほとんど、ね、
なんか覚えてないというかあんまりなかったっていうね、うん、まあ、結論だったね。本当にまあ6、7割亮太が喋ってるんでね、うん、でやっぱり花道の声は違和感もあるし、あとですね、演技プランというか一番気になったところはですね、沢北からボールをね最後奪い返すシーンですね。本当背中を打ってめちゃくちゃ苦しい状態で返せっていう風に、まあね、グリっていう風にこう奪うんですけども、めちゃくちゃあっさりね返せっつって言ってるのが、いやそんな感じではないだろうと思いましたね。やっぱりもっとこう苦しい感じで返せみたいな感じで言ってるんじゃないかなっていう風に思ってるんで、あのちょっと返せはないかなっていう風に思いましたね。でも CG は確かに本当スピード感があって本当にリアリティのある表現かなと思いましたね、うん、ただそんなに私自身がそのリアルを求めてないというかね、やっぱりあくまでアニメなのでちょっと夢を見せてほしいというかね、うん、なんかスピード感がある分こう躍動感に欠けるというか、やっぱり一つ一つのプレイも結構あっさりめに終わってしまうっていうのが、まあ映画の尺の都合上仕方ないのかなと思いますけども、三能戦ってやっぱりキャラクターの心理描写をこうナレーションベースで表現してね、やっぱりこうためというか、うん、やっぱりスローな感じの方が、まあ、合うかなっていうふうに思ったので、結構スピード感出しちゃうと良さが生きないんじゃないかなっていうね風に思ったので、まあリアルよりかは私やっぱり本当にアニメチックなね、本当になんか表現の方が好きなので、そこはまあ何とも言えないですけど、うん、って感じでしたね。やっぱりあと CG だとやっぱキャラの表情に温かみがないので、うん、どうしてもちょっとロボット感はやっぱり拭えないのかなっていうね風に思いましたね。だからあとそういう無機質な感じもやっぱりよりこうこの映画がスラムダンクは明るくて熱血な感じなのがやっぱり暗いなっていう風に、まあ、それもそれを助長させるやっぱり一つの一因になってたかなっていう風には思いましたね、うん、まあ、そういったね形で私は結構まあこの映画はひどいなっていう、まあ、感想になってしまったんですけども、まあ、もうちょっとねあとぶっちゃけ3年待ちます、3年待つのでもう一回やり直しませんかっていう風に思っております。やっぱ豊玉線をやって一部で残り二部で三能線みたいな感じで分けた方が良かったかなっていう風に、それでやっぱり声優さんはやっぱね前の声優さん草尾さんとか緑川さんにまあ戻ってきてもらってやった方が、やっぱそれをやった方がなんかみんなハッピーみたいな感じになったんじゃないかなっていう風に思いましたね、うん、やっぱ豊玉線ってめちゃくちゃ大事だなっていう風に改めて思いました、うん、やっぱ豊玉線があってからの、まあ、三能線っていうのがよりこう生きるというかね、うん、だからそういった面でも三部作に分けてやった方が良かったんじゃないかなっていうふうには思いますね。とやっぱりねどの層に向けてのものなのかがちょっと本当によく、まあ、分からないかったですね。原作は本当にめちゃくちゃカットしてるので、まあ、当時読んでたやっぱり30代の人たちも40代前半とかかなにはやっぱり刺さらないと思うし、かといってこの、まね、映画は本当にもう原作読んでないともう新規の人は何のこっちゃさっぱりわからないんで、本当に新しい人向けの映画とも思わないんでね、どこにこう刺したかったのかっていうのは未だにちょっとよくわからなくてね、とにかくもう謎でしたね、うん、まあ5人それぞれねやっぱりスラムダンクって主人公なんですけど、やっぱり主人公は基本花道じゃないですか。桜木花道の成長譚っていうね形で、まあ、そこに周りがいるっていう形なので、やっぱどうしてもね亮太を主人公っていうのはねやっぱり無理があるなっていうふうに思いました、うん、特にそれを三能戦を交えるっていうのはやっぱり、うん、よくはなかったですよね、うん、だからもう何回も言いますけども、亮太をやるんだったら亮太、完全に亮太のオリジナルストーリーですね。もうそれをね、まあ、やればよかったかなっていうね。だから湘北のキャプテンになった後の話とか、うん、だからゴリとねメガネ君が、まあ、メガネ君も覚えてないな、もういたのかなっていうね風にぐらいの感じだったけど、うん、だからそういうねあのゴリとメガネ君が抜けた後のまあ湘北の物語をやればいいんじゃないかなっていうふうに思いましたね。はい、ということでいろいろとお話をさせていただきました。まあ、私自身ねやっぱりこう希釈した三能線ではなくてですね、もうノーカットの現役バリバリの三能線が見たかったなっていうふうに思ったんですけども、まあ夢叶わずということでね、まあ仕方ないっていう感じですね。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。